注目されることはすごく好きなので、もっともっとレスリングがメジャーになってほしいっていうふうにすごく思うので、まあ、大人になったなと、しっかりしてきたなと、ね、しどち選手との対戦前はほとんどのカメラがこっちアップの時から向いてて、それまあすごく緊張したというか初めての経験だったんですけど、まあそういった経験もすることができて、すごい一回り成長できたのかなと思います。藤波朱理選手、連勝記録は過去のことなんですけど、やっぱそれきっかけに自分だったりレスリングのことをちょっとでも知ってもらえるきっかけになればいいと思いますし、それに関してのプレッシャーっていうのは全然自分は耐えれるので、もっともっと注目してもらいたいって思いです。試合をすることが好きなので、まあ、これからもっと、まあ、追われる立場というか研究される立場にはなってくると思うんですけど、その中でもやっぱこういった楽しい気持ちとかを忘れずに、自分のレスリングを進化させるってことに集中してこれからも頑張っていきたいなと思います。昨年の明治杯55キロ級2位の選手です。でここお願いします。いいので、ありがとうございます。メダルもうちょっと上げられますかね。ありがとうございます。間違いなく、まあ、大人になったなと、しっかりしてきたなという思いがありますね。まあ、そこからまあ始まってで、まあ連勝記録もね始まったわけですけどね、いかにだから本人の覚悟といいますかね、意思が大切かなとつくづく思いますね。あの決心があったから今があったと。本人はまあそういう注目するされればされるほど、闘志湧くタイプですので、ね、コーチとしてはね活躍で評価してもらうというのは本選手としてもね嬉しいだろうと思いますけどね、親としてね、うん、ちょっと心配なところがありますよね、うん、そういういろんな面 でその期待に応えて、まあ、パリオリンピックでの金メダル獲得を目指して頑張りたいと思います。注目されることはすごく好きなので、もっともっと注目してほしいと思いますし、もっともっとレスリングがメジャーになってほしいっていうふうにすごく思うので、まず今は自分ができることをは試合に勝つことだったり自分のレスリングを高めていくことだと思うので、見ていて面白いレスリングというか展開のあるレスリング、攻めてもよし守ってもよし、いろんな攻め方ができる、そんな選手を目指してます。自分のレスリングの強み弱みをもう一度理解して、もっともっといいパフォーマンスができるように、さらにパリオリンピックに向けて頑張っていきたいなというふうに思います。まだまだあります。強くなる、いや本当にまだまだやることがたくさんありますし、もっともっと目指すところは上なので、もっともっと頑張らないとなという思いです。リオオリンピックだったりロンドンオリンピックは本当にテレビの前で見ていて、本当に憧れてっていうか、本当にすごいな、自分もこういう風になりたいなという風に見てたんですけど、やっぱり今となっては自分がそうやって思ってもらえるような先輩たちのような試合をしたいなという風に思ってます。まあオリンピックを考えない日はないですし、小さい時からの夢で、いや夢って言ったらあれなんですけど、まあ今となっては目標で、必ず金メダル取る場所だと思ってます。